現場は大阪河内長野市の千代田駅から程近い場所。すぐそばにはそうすると、タンクトップにでもともと男性巡査部長は現金を向け、刃物を捨てろ。方法がない。致命傷になる左胸に銃弾が当たったことについて、こうした結果がたまたま左胸に当たってしまったというふうに見るのが普通なのかなと思います。警察は土屋容疑者が刃物を持っていたいきさつなどを調べています。犯人の逮捕とか制圧とかいう場合